はい、始まりました。たけし先輩です。今回はですね、バイクのユーザー車検やり方というか、書類の書き方について説明します。僕自身、バイクのユーザー車検2回ほど受けたんですが、意外と簡単だったのを覚えています。まず最初に、継続審査申請書と言います。で、まず最初に、こちらです。ここにね、資格がありますよね。こちらは2位と4というものを書くんですが、有効期間1年の車は2、有効期限2年の車は4です。で、僕の場合は2年なので4となります。赤の四角の部分です。この赤の四角の部分は鉛筆で書かなければなりません。鉛筆で書いてください。で、ここはね、ナンバープレートです。自分の乗ってるナンバープレートの番号。これは僕のナンバーじゃないです。これはあくまでも見本です。で、こちら、車体番号というものがあります。車体番号というのは、こちらに下6桁。例えばこういう風に FCD10-0123456 とありますよね。そしたらこの右から下7桁ありますよね。これをこちらへ書いてもらいます。次ですね、こちらですね、前検査は1、それ以外は空白となります。で、僕の場合やったらここは空白になっております。次ですね、こちらです。この右側ですね、使用者自身の車検は1、ユーザー代行による車検受検は2。ユーザー代行というのは業者さんですね。僕の場合やったら自分で受ける、使用者自身が受けるというので1番をここへ書いておきます。で、こちらはね、近畿太郎とか書いてますよね。こちらはですね、申請する人、お名前ですね、氏名を書きます。で、もしこちら使用者と受検者が同じ場合は同乗、同乗と書きます。ここまでよろしいですかね。はい、次ですね、こちら絶対に必要ですよね。こちらは自動車重量で納付書記載方法になります。で、こちらはすべてボールペンで書きます。これはね、提出年月日です。提出年月日というのは受験する日です。試験場で書いてもらったらいいと思います。受ける日にここを書きます。で、こちらなんですけどもね、こちらは自動車登録番号というのはナンバープレートですね。自分のナンバープレートで、こちらは自分の名前と住所ですね。住所を書いていただきます。納付税額をこちらへ書きます。僕やったら大型自動二輪なので、車検のあるバイクなので6000円やから、ここへ6000円と書きます。で、こちら、自家用か事業用の別ってありますよね。だから大半の方は皆自家用だと思うので、自家用に×を打ってもらいます。で、こちらはね、乗用自動車、重量1250とか書いてますよね。で、次、車両総重量 2.5 トン以下の貨物自動車。で、僕の場合やったらこちらになります。二輪の小型自動車になるのでね、こちらにバッテンを入れておきます。こちらはすべてボールペンです。で、こちらね、検査場へ着いたら重量デーの印紙、こちらへ貼ります。次にね、こちらになります。こちらはですね、整備記録ですね。整備記録になるので、継続検査か新規予備か、僕やったら継続になりますので、2年車検を受けて、そしてさらに2年が経って、そのまま継続で受けるので継続に丸をします。で、こちらは全部ボールペンで書きます。ここですね。ナンバープレートを書いていただきます。見えますかね？ここね。で、こちらなんですが、原動機形式ってありますよね。こちらは車検証を見てください。自身の原動機の形式は書いてあります。これは5と書いてますが、原動機の形式やからローマ字で入ったりします。で、これは車体番号。こちらも検査証ね、検査証に書いています。ご自身の検査証を見たら、車体番号というのが絶対あるので、こちらを記入してください。これもボールペンですね。検査場で窓口で買う手数料印紙というのを貼ってもらえます。で、あとはこちらに名前と自分のね、電話番号を書いてもらいます。これだけです。この3枚が重要で、あとね、整備記録簿というものがあるんですが、その整備記録簿というのは前検査かどうかにもよって変わるんですけども、一応これはね、簡単に書けますので、ご自身でご確認ください。大事なのが自動車重量税納付書、こちらの継続検査申請書というのを書いていただかなければなりません。注意していただきたいのが、最初にご覧いただいたこちらの継続検査申請書だけご注意ください。このね、四角のこの部分、四角のこの部分だけ鉛筆で書く。それだけ忘れないでください。四角のこの部分というのは、ナンバープレードと車体番号の下6桁、または下7桁の数字を鉛筆で書くということだけ忘れないでください。
あと必要になるのがね、車検自賠責納税証明書、あと印鑑も持っておいた方がいいですね。自分で受けたらね、案外ね簡単に終わるし、その日にねバイク屋さんに出したらね1週間とか預かなければならないのですが、あくまでも整備をできる方の話ですね。僕も事前にも整備しているので今回出すことになったんですが、整備さえしっかりしていればあとは自身で通すこともできます。で、検査自体は10分以内に終わります。ですのでね、ご自身で受けるのも楽しいと思いますので、ぜひチャレンジしてみてください。以上です。最後まで見ていただいてありがとうございました。